今日はパンを1ヶ月やめたらこうなったというテーマでお話しします。私は実際パンをやめています。1ヶ月やめたらめちゃめちゃいろんな効果があったので、もう5年ぐらいは食べてませんっていうか、もう全然ゼロじゃないですけどね、食べることあるんですけど、パンを食べる習慣をやめてからもどんなことが起こったのかということを、私の体験とそれとその理由について脳科学的医学的な見地からもご説明していきたいと思ってますので、ぜひ最後までご覧ください。こんにちは、ドクターあきこです。マインドフル睡眠チャンネルでは、痩せない、眠れない、疲れやすいといったお悩みを解決するお手伝いをしています。私がパンを1ヶ月やめたらどうなったか、ズバリ1つ目は疲れにくくなった。これがもう一番の私にとってのメリットでした。やめるまで夕方とかお昼ご飯を食べた後とかもぐったり疲れてたんですね。でその疲れは何だろうってよく分かってなくて、きっと仕事が忙しいからだろうとか、昨日あまり眠れなかったせいだろうとか、子育てが大変だからだろうとか、いろいろ理由を考えては、あ、疲れてもしょうがないんだなと思ってたんですけど、パンをやめたら本当に疲れなくなったんですよ。2つ目、痩せました。体重が減りました。1ヶ月ぐらいで2キロか3キロは減りましたね。ご飯は食べたりするし、他の食材はあんまり買えなかったんですけど、パンをやめる、パンの習慣をやめただけで 2,3 キロ落ちたという経験があります。実はこれ患者さんでも結構聞かれることで、パンを毎朝食べてるよっていう人に、それちょっとご飯に変えてみたらってアドバイスすることがあるんですね。例えば頭痛が続く方とか、下痢が続いている方とか、原因がなかなか探してもわからない、そういう方には、もしかすると毎日たくさん食べているものが原因でなることもあるので、もしパンを毎日たくさん食べてるんだったら、1週間1ヶ月やめてみてどんな体調になるのかやってみたらって言うと、体調が良くなることもあるんですけど、痩せるんですよ。ある方は6キロ痩せました。毎朝やっぱ菓子パンを食べて、お昼もパン系が多かったということなんですけど、そして3つ目、お腹の調子が良くなりました。私お腹が弱かったんですよ。本当に毎朝トイレに何回も行ったりとか、仕事に行くぞと思ったらギュッと締め付けられるようなお腹のぐるぐる感があったし、あとこうやって撮影とかも以前からあったんですけど、撮影中にぐるぐるぐるってお腹が鳴って、あ、ちょっと撮り直しましょうかみたいなこともあったんですけど、もうパンやめてから全然ないです。本当にゼロ。お腹がぐーってお腹空いたらなりますけど、お腹が空いてるわけでもないのにぐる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 ってなってたのがもう全然なくなりました。ということで、疲れにくくなったし、痩せたし、お腹の調子が良くなった。ただ他の人の意見を聞くと、もう3つだけではなく、いろんな良くなったよっていう効果があります。例えば頭痛が消えたとか、寝つきが良くなったとか、頭がぼーっとする感じがなくなったとか、集中力が上がった。なんで1ヶ月パンをやめたら良くなったのかっていうところの理由についてお話ししていきたいと思います。この理由もたくさんあるんですけど、まず1つ目は、パンというのは血糖値をすごく上げます。全粒粉であっても、精製されたパンであっても、炭水化物がたくさん入っていて血糖値を上げます。血糖値上がるのは悪いことじゃないんですよ。脳にとって、体にとってのエネルギーは糖分なので。でも急速にわーっと血糖値が上がって、それが下がる時に体調が悪くなることが多いので、パンのように一気に小麦を体に入れるような食材というのは、血糖値の急速な上昇を招きます。で、下がるこの急降下の時に眠気が来たり、だるさが来たり、疲れというものを感じるわけなんですね。この血糖値の乱高下によって血管もダメージを受けてしまいます。高血糖になっている時に血管の内壁が傷ついて、動脈硬化の原因にもなっていきます。そして2番目は依存性ですね。パンの中にはグルテンというタンパク質が含まれていて、このグルテンはモルヒネ受容体とくっつきます。そして脳で幸せな感覚を引き起こすんです。だからパンを食べたら、あ、美味しいなってふわっと幸せ感が起こるんですけど、同時に食欲も上げますので、ご飯食べに行ったらレストランとかで先にパンが出てきますよね。あれは食欲を更新させる役割もあるんですよ。なので先にパンをパクパク食べると、余計にその他のものがたくさん食べたくなる。なので痩せたい人は食事の前にパンを食べるのはおすすめしません。食べるんだったら一番最後の方がいいと思います。グルテンフリーって最近流行ってますけど、グルテン自体はいろんな影響があって、まず腸に影響があります。腸というのは腸内のこう内面に並んでいる細胞があって、この細胞と細胞がこうやってくっついているわけなんですね。このくっついているところが緩くなってしまう、穴を開けるような感じの働きをするので、そこから有害な物質、本来だったらブロックされるはずの物質が入ってきたり、体の中に留めておきたい物質が出ていったりという、栄養の吸収がのバランスがおかしくなってしまう現象が起きます。これをリーキーガット症候群と呼んでいるんですけど、おそらく私パンをやめる前まではリーキーガット症候群だったと思います。お
お腹の調子が悪くなる、下痢をしたりお腹が痛くなったり便秘をすることもある。プラス栄養素もおかしくなるので、ビタミンが入っているものを食べてもうまく吸収できなくて、ビタミン欠乏とか鉄欠乏になったりすることもあります。さらにグルテンを取り続けることによって、うつ病が起こりやすくなるとか、自閉症とか統合失調症のような症状が起こることも分かっていますので、ご注意いただきたいと思います。でさらにこのパンなんですけど、パンの原材料の小麦が遺伝子組み換え小麦で作られているものがありますね。特に輸入小麦を使っているものはそうしたものが多いです。遺伝子組み換え小麦は何のために遺伝子を組み換えするかというと、除草剤に負けない品種を作るために遺伝子を組み換えするっていうことがほとんどなんです。除草剤を使われた小麦を食べることによって体に農薬の成分が入ってきますね。自然の成分と化学物質の大きな違いは胎盤を通過してしまうということなので、自分が食べたものが赤ちゃんに提供されることもある。妊娠中の方だけではなくて、これは体内にずっと残り続けていて、その後子供たちにつながっていくこともあります。また小麦はアレルギーを持っている人も多いです。小さい頃に小麦アレルギーだったら肌が荒れたりいろんな症状が出て分かりやすいんですけど、大人になってから遅延型フードアレルギーというのになることもあります。そういうアレルギーの場合は、食べてから何時間か経ってから症状がじわっと出てくるので、その食べ物が自分の不調につながっていることに気づかないことがほとんどです。何か原因が分からない不調がある場合、ちょっと小麦をやめてみるっていうのも一つの方法です。以上、パンを1ヶ月やめたらこうなったという話をしてみました。この動画が役に立ったなと思った方は、ぜひチャンネル登録をよろしくお願いします。評価ボタンも押していただけると嬉しいです。コメントも全部読んでおります。ドクターアキコは公式 LINE を作っています。そこでお友達になっていただくと、私が提唱している健康法セブンアプローチの動画をお送りします。週に数回マインドフルになれるメッセージをお送りしたり、おすすめのアイテムをご紹介したりしておりますので、ぜひお友達になってください。最後までご視聴いただきましてありがとうございました。